タでどっちがいいかなってアンケート取ったら太平洋が100何票でその半分でやった。日本海は日本海60票ぐらいで太平洋120票ぐらいだったから圧倒的に落ちました。正解だったな。あれなんか朝起きて思ったけどあったかい。はい、このワックスが主に何に活用されるのか知ってる？何？まあ4割テイクオフなんだけどで1割が技だ。あとの5割ミエのケツにくっついてるから今日の波はこういう感じ。はい、あそこの雰囲気です。これです。ちょっと辛いけど多分テイクオフだけすごい苦戦してテイクオフさえできればあとはこれ取れば当てれるし辛そうだから辛かったらまあカットかみたいな。もうちょい右行こうか。
the best and we adore